本日も上越新幹線をご利用くださいましてありがとうございます。花火会場は大変混み合います。ごお願いいたします。また、大人の方もかわいそう。これ汗拭いたり手拭いたりする万能見つかって。ありがとう。美味しい。ご来場の皆様にご案内申し上げます。長岡駅構内を通行しての東口への通り向きはできませんので、あらかじめご了承ください。ご協力、ご理解のほどよろしくお願い申し上げます。ご来場の皆様にご案内申し上げます。つまり以上、旅行会社 JTB は地球を舞台に自然、文化、歴史との触れ合いや人々の交流を創造し、めっちゃ時間差。すごい。すごい。シンプルでいいね。好き。どっち派？金かな。私も金。うわ。
っちもある。すごい。あ、めっちゃすごい。綺麗だね。あ、釣れた。すごい。寝ながらこれはすごいね。寝ながらこれ。あ、これはわからない。うわ。これ尺玉？でかいね。フェニックス並みだね。2020 5、4、3、2、1。すげえ。どこに取ればいい？どこ取ればいい？あ、フェニックス。
ちゃ綺麗。ゆっくりとお帰りくださいますようご協力をお願い申し上げます。ただいま花火大会終了のため信濃川堤防上が大変混雑しております。